Hello everyone, だじゃほー、皆さんこんにちは、ひときです。皆さんはチェンソーマンを知っていますか？主人公のデンジ君の胸には紐があるんですけど、それを引くと顔からチェーンソーが出て、それを使って悪いモンスターを倒すというアニメです。まあ僕もその紐持ってるんですけど、エネルギーを使うのでまだ使いません。最近はそのチェンソーマンが人気なので、僕もチェンソーマンの日本語を使って皆さんに日本語を教えたいって思ったんですけど、ただ主人公のデンジ君めちゃめちゃ口が悪いんですよ。まあこのアニメの日本語は実際には使えないことも多いんですよ。だから今日はチェンソーマンの日本語を、カジュアルな日本語、丁寧な日本語、そして丁寧すぎる日本語で教えたいと思います。まあ、言葉を丁寧にしても内容的に使えないものが多いんですけど、それでも普通の世界だったらどういうのかなっていうのが分かれば面白いと思います。まあ、でもせっかくなので、その前に僕のパワー見ますか？え？見たくない？せっかくパワーゲットしたのに見たくない？おいおい、あ、なんかちょっとここにヒゲがあるな。あれ？あれ？なんか、思ってたのと違う？なんかもっとかっこよくなると思ってたのに、なんか思ったのと違う？あれ？なんかちょっと、ブサイクじゃない？え、なんかブサイク！なんかブサイクな人がそこにいる！今誰？チェンソーブサイクマンって言った人。その通りだね。僕の心と引き換えに、皆さんは今日2つの日本語を勉強しました。1つ目は、なんか違う。そして2つ目は、ブサイクだ。例えば、髪を切りに行ったのに、思っていた髪型じゃないとき、鏡を見てこう言います。なんか違う。そして多分多くの人は同時にこう思う。ブサイクだ。なんかもっとかっこいいチェンソーマンになれると思ってこれ作ったのに、チェンソーブサイクマンになって、すごくモチベーションが下がった。今日はこれでもう動画を終わりにしようかな。え、なに？そっか。そうだよな。ダメだ、ひとき。みんなに日本語を教えるんだ。ジャパニーズソウルを見せろ。じゃあ今日は3つ教えたいと思います。1つ目のチェンソーマンからのフレーズはこれ。いや、これは言葉をきれいにしても使えないだろうって思った君、大正解。でもこういう言葉こそ勉強したいでしょ。カジュアルで言うなら、俺たちの邪魔をするなら死ね。同じですね。たまに公園で子供たちが言い合っています。ただ僕たち大人になると言葉はもう少し丁寧になります。その時丁寧に言うなら、私たちの邪魔をするなら死んでください。そしてものすごく丁寧に言わなくてはいけない時、あ、誠に心苦しい限りではございますが、私どもの事情をお組みいただくことがもし厳しいようでございましたら、ご請求していただければ幸いでございます。そうですね、ものすごく丁寧に言っても内容的に使えないですね。ですので、どうしても許せない人がいたら、心の中だけでこのすごく丁寧なバージョンを言いましょう。二つ目、おうおうおう、狭い家じゃの。まあ、このキャラクターはパワーっていう名前で、まあ、うちにも2体いるんですけど、主人公の仲間の悪魔です。この狭い家じゃののじゃのはもうアニメでしか使われなくて、今の時代の普通の人で使っている人は見たことないです。まあ、昔は使われていたみたいで、アニメの中でもおじいちゃんとかおばあちゃんはこういう話し方をします。パワーちゃんも見た目は若いんですけど、悪魔なのでものすごく長く生きているんですよ。ですのでそういう言葉を使っているんだと思います。これを友達同士カジュアルに言うなら、わあ、狭い家だね。はい、これで友達はいなくなります。まあ、これを丁寧に言うと、わあ、狭い家ですね。はい、もちろんこれでも友達はいなくなります。そして、ものすごく丁寧に言うと、バタン。わあ、大層お狭いご自宅でございますね。はい。すごく丁寧に言っても友達はいなくなります。
まあでも仲のいい友達だったら、ちょっとジョークみたいな感じで言うと面白いと思います。さあ、そして最後のアニメのフレーズ。それは、カメ。この可愛いキャラクターと主人公のデンジが一つになってできたのがチェンソーマンなんですよ。でもこういうカメみたいな命令の言葉って、まあ普段の言葉では使わないんですよ。ですので、もし友達に言いたいときは、これを使ってください。噛んで。これできっと友達はあなたのことを噛んでくれます。あ、でもその時はちょっと僕のチャンネルの動画を見たって言わないでもらってもいいですか？じゃあもう少し目上の人。例えば先生とかに使う場合にはこう言ってください。噛んでください。いやなんだろう。別に僕そういう趣味はないですよ。まあでも見ている人の中には必要な人もいるかもしれませんね。そして今ではもう使われないくらいすごく丁寧な言い方は、私めのことをお噛みくださいまし。ちょっとさ、下の階に僕のお母さんがいるんだけど、お母さんはこの言葉を聞いてどう思ってるのかな。みんなが日本語勉強してくれるなら全然嫌じゃありません。ということで、今日教えた日本語は内容的に使えるものはないですけど、日本語のことを知ることでよりアニメを楽しく見れるんじゃないでしょうか。少なくとも今日最初に教えた、なんか違う、ブサイクだ、これを覚えただけで OK です。皆さんありがとうございました。